健吾の家族は皆学歴が高い上に親族たちで病院を経営しているらしく、私とも話が合いそうだと思う。しかし、やはり恋人の家族に挨拶となると、不安と緊張で落ち着かなくなるので、その日に向けて私はしっかり準備をして挑むのだった。私の名前は杉原薫、28歳。大学卒業後は個人経営の事務所に就職し、事務員として働いている。仕事はやりがいがあり、日々新しい発見もあって、とても楽しい。また、同い年で恋人の松村健吾との付き合いも順調で、とても充実した日々を送っている。健吾とは大学のサークルで知り合い、交際して7年ほど経っている。健吾は医師として現在、大学病院に勤めている。仕事が忙しいことや、住んでいるところがすぐには会えないほどの距離があるので、実際に会うことは少ないが、よく通話をしている。趣味や価値観が合うこともあって、休日の通話では思わず時間を忘れて話し込んでしまうことも。お互いに知的好奇心旺盛なところがあるため、話題が尽きないのだ。ただ通話するだけでは、やはり物足りなさを感じ、通話するたびに会いたい気持ちが強くなり、会える日は張り切っておしゃれをしてしまう。長い間遠距離恋愛だったが、かなり順調にお付き合いが続いていた。また一緒にいて落ち着くこともあって、結婚を意識しているが、お互いに仕事が忙しいので、もう少し先のことだと思っていた。だが久しぶりにデートした日、プロポーズされたのだ。もちろん私は喜んで受けたのだった。これで待ち望んでいた健吾と家族になれるという喜びと、育ててくれた母を安心させてあげられるという嬉しさで、これから先はもっと幸せになるのだと思っていた。その後、両親へ結婚挨拶に行くことになり、まずは私の親に挨拶することになった。私の父は小学生の頃に病気で亡くなったので、それからは母が一人で育ててくれた。母は仕事で忙しかっただろうに、私との時間を大切にしてくれ、今でも私の成長をとても喜んでくれる人だ。またかなり仕事熱心で、キャリアも高いこともあり、母は私の目標の女性像でもあり、理想の母親像だ。忙しいだろうに、私の学校行事にもよく参加してくれていたので、母子家庭だったが、寂しさなど感じたことはなかった。そんな母にはとても感謝しており、私の結婚が決まったと知れば喜んでくれるだろう。母に結婚の報告ができることに、私の胸は躍っていた。健吾は私の母に結婚の挨拶をすることに緊張している様子だったが、私は大丈夫だと安心させるように言ったのだった。そして結婚挨拶に母の家を訪れると、案の定母はとても喜んでくれた。まあおめでとう。ずっといつ結婚するのか気になってたのよ。母には私が大学生の頃から付き合っていることを伝えており、付き合いも長いので、いつ結婚するのかと楽しみにしていたらしい。大学の卒業の日に一度母に紹介したことがあるが、その時からずっと気になっていたそうで、喜びもひとしおらしかった。事前に恋人と一緒に家に行って伝えたいことがあると連絡していた時から、もしかしてと思っていたらしい。この日は結婚挨拶の後、母が楽しみな気持ちを落ち着かせるために作ってくれたごちそうを食べて、3人で和やかな時間を過ごしたのだった。ごちそうはかなり手の込んだ料理だったこともあって、母の喜びようがわかるような気がして、私はくすぐったい気持ちになったのだった。食事中に健吾の家族に挨拶に行くことについての話になり、
料亭の個室を予約して、ここで結婚挨拶をしようということになった。母も挨拶したいとのことだったので、せっかくなので食事に行こうと決めたのだ。健吾の家族は父が医師、母がパートで看護師、弟が薬剤師に合格したばかりだそうだ。ただ健吾は高校生活は寮、大学生からは一人暮らしをしており、さらにその後も仕事や勉強を優先していたため、あまり家族に会っていないそうだ。弟とも高校に進学して寮生活を始めて疎遠になってからは、なぜか仲が悪くなり、たまに会っても悪態をつかれることが増えていたらしい。弟とは昔は仲が良かった分ショックだったらしいが、そんな時期だと思ってそっとしているそうだ。また両親は親戚も医者家系なこともあって、そのことを誇りに思っており、少し嫌味に聞こえるようなことを言いがちらしい。それを聞いて認めてもらえるだろうかと不安になる。でもきっとうちの親も喜んでくれるよ。健吾は私がどれほど勉強して成果を出してきたか知っているので、絶対に大丈夫だと笑顔で言ってくれたのだった。そして健吾が家族に結婚挨拶の場を設けることを連絡して、集まる日時を決めたのだった。そして両家揃っての食事会の日、義家族たちは予約時間の前に急患により遅れるとの連絡があり、私と母と恋人の方が早めに店に着いていた。予約した部屋に入ると、いよいよ健吾の家族と会うのかと少し緊張する。この日のことを考えると緊張してしまい、気を紛らわすために改めて食事の作法などを見直すほどだった。これで食事姿を変に思われないだろうと思うと少し安心する。7年も付き合っていたが、健吾も家族にめったに会わないこともあって、私も今まで一度も会ったことはなかった。健吾の家族の姿も昔撮った写真を見せてもらっただけなので、話は多少聞いていたが、人となりはよくわからない。卒業式の日も仕事が入ってしまったとのことで来ておらず、会えずじまいだったのだ。会ったことがないのもあって不安があり、結婚を認めてもらえるだろうかと落ち着かない気持ちで席に座っていた。そして30分ほど経った頃、義家族がやってきた。遅れてしまって申し訳ない。部屋の扉が開き、義父がそう告げて入ってきて、義母と弟が続いて入ってきた。急患とのことだったが、すぐに対処が済んだこともあって、さほど時間がかからなかったとのこと。そう告げて、義父は席に着いた。3人ともきれいに整えた身なりで、急いで来たからか少し疲れ気味な表情だった。なので表情からは、この結婚挨拶に対して一体どんな感情なのかは測れなかった。そして席に座った義両親は見定めるかのように私を見てきたので余計に緊張してきた。お互いのことはある程度伝えているが、初対面ということもあって食事をしながらまずは自己紹介を始めることになった。いよいよだと私は気合を入れて居住まいを正したのだった。まず健吾が自分の家族を簡単に紹介していった。内科を主に担当している医師だ。看護師をしています。今は家事もあるのでパートですけどね。それに義両親は自分の仕事を誇りに思っているようで、自信ありげな感じで挨拶をした。それでこっちが弟の実、薬剤師になったばかりだよ。弟は健吾の紹介に軽く会釈した。どうやら他の家族と違ってあまり喋ることは得意ではない様子。話に聞いていたよりもおとなしそうな感じだったので少し意外だった。ただ家族に対してと他人に対して態度が変わるのはおかしくはないので、そういうものかと納得した。
健吾が家族を一通り紹介した後、私も自己紹介をするために口を開く。健吾さんとお付き合いさせてもらっています、杉原薫と申します。緊張で声が震えていないか気にしながら、仕事は事務職をしていると続けた。事務職ですか。何か資格はお持ちなんですか？まるで面接みたいな聞き方だったが、医者家系と言っていたし、持っている資格は気になるところなのだろう。秘書検定を持っています。この資格は高校卒業の際に案内があり、気になったので取っていたものだ。この時期から事務の仕事に興味があり、役に立つ資格ということで2級に挑戦していたのだった。大学に進学してからは、せっかくなので1級も受けて合格していた。私が証明できる資格らしいものはこれだけだ。すると、この答えに義両親はがっかりしたような雰囲気になる。うちは親戚も含めて医者になる人が多いんです。なので、結婚相手にもそれなりに能力のある人がいいんですけどね。それに事務員なんて少し学べば誰でもできるような仕事でしょ？せめて資格をもっと取っているならね。義両親は私の職業を馬鹿にしたように薄ら笑いを浮かべて言う。私はまさか事務職と言って馬鹿にされるとは思わず、戸惑っている間に義両親は得意げに自分たちの職業を話し始めた。うちは一族で病院を経営していましてね。ここに所属する医療関係者の半分は私たちの親類なんですよ。義両親の所属する病院は私立の総合病院で、その地域では一番大きい病院らしい。総合病院というだけあって大きく、また昔から続いている病院だそうだ。義父は内科を主に担当しているが、外科も担当できるほどらしい。医者ですからね。自分の専門分野以外もできるようにならないと患者を救えませんから。義父は得意げにそう語る。義母は看護師をしており、結婚後は育児のためにパートに切り替えたが、いかに専門性のある技術職かを自慢げに話す。また健吾の弟のことも薬剤師の資格に合格したことを義両親が自慢げに話していた。薬剤師の試験って難しいのよ。さすがに最短では取れなかったけど、とても賢くないとできないことなのよ。義母はいかに自分たちの家系が優秀かを話し、また息子の成功話を語りたいようだった。そして経験を積むために、わざわざうちの病院以外に就職したいと考えられる向上心を持っているんだ。優秀アピールする義両親は弟さんのことを話すが、そんな本人は無表情で無口のままのため、何を考えているかわからなかった。そんな弟の様子に、健吾は少し不思議そうにしていた。健吾は医者として優秀なの。だから結婚相手にもそれなりに優秀であってほしいのよね。義両親の家系自慢の話を相槌を打ちながら聞いていると、結婚相手も優秀な人であってほしいと言われる。どうやらただの事務職で資格がないなら、結婚相手としては認められないと言いたいようだ。父さんも母さんも失礼なこと言わないでよ。薫さんはとても勉強熱心で向上心の高い人なんだよ。資格を持っているかどうかで判断しないで。さすがに両親の言動がおかしいと思った健吾はたしなめるように言う。義両親の話にどう返答すればいいか困っていたのでありがたい。そして一旦仕切り直しのような雰囲気になったことで、張り詰め始めていた空気が穏やかになるように感じた。自分たちの紹介をある程度終えていた義両親は、今度は母に職業を聞いてきた。母子家庭ということは伝えているので、女手一つでどう生活していたのかも気になるのだろう。ただまだ少ししか話していないが、義両親からはこちらを下に見ているような感じがする。
健吾の家族を悪く思いたくはないが、私はどうしても身構えてしまうのだった。対して義両親から職業を聞かれた母はというと、穏やかな表情を崩すことなく答えた。先代である父から継いだ会社を経営しております。すると、なぜか笑い出す義両親。どうせ小さな会社なんでしょ？見え張らなくてもよろしいのですよ。服装や身なりも頑張っているようですが、背伸びしすぎなのではないですかね。身の丈に合わせた方がよろしいのでは。突然笑い出したので、あっけに取られていると、思い切り馬鹿にした発言をしたのだ。ちょっと、父さんも母さんも何言ってるんだ。お母さんはかなり立派な会社を経営されてるんだよ。正直、俺たちよりも教養が高いし、裕福だよ。健吾は義両親を注意し、二人の思うような会社ではないというが、信じていないようだ。母子家庭でそんな裕福なわけがないという思い込みもあるらしく、敬語も外れ気味になって馬鹿にして笑うだけだった。そんな二人に私はよく知りもしないくせに、祖父の代から続く会社を馬鹿にされて、母の会社に愛着があることもあって怒りが湧く。それに母は父が亡くなった後、頼れる親戚がいないこともあって、一人で私を育ててくれたのだ。そんな母の苦労をこんな馬鹿にして笑うなど許せることではない。健吾お前、こんな人よりももっといい人がいるだろう。他の人にしたらどうだ。そうよ。もっといい人がいるわよ。しかも続けてこんなことを言い出したのだ。失礼なことを言うな。それに俺は薫がいいんだ。他の人なんて考えたくもない。さすがに健吾も怒り、健吾の発言に私は思わずときめいた。おかげで義両親に対して怒りを感じていたが、少し冷静になることができた。二人ともあまり失礼なことを言うなよ。今まで一言も喋っていない弟さんも、さすがにというふうに義両親を注意する。しかし息子たちに注意されても、二人は気にしていないようで笑うばかりだった。この様子に私は、健吾のことは好きだが、この人たちと家族にはなりたくないと思った。しかし怒りで当たり散らすのは良くないと、膝の上で拳を握りしめていたら、母が静かに立ち上がっていった。あなた方の話はよくわかりました。なので、今後あなた方の病院との取引は考えさせていただきます。母の言葉が理解できなかったのか、一瞬ポカンとする義両親。しかし、すぐにまた笑い出す。うちの病院と取引しているだって。そんな小さな会社となんて取引なんてしていないし、必要もないよ。そうですよ。一体何を言い出しているんだか。おかしくてたまらないといった様子で笑いながら言う義両親に、母は丁寧に説明していく。私が社長を務める会社は、西川製薬と言いまして、あなた方の病院とは薬のことでやりとりがありますよ。穏やかな態度のまま説明する母。そんな会社など知らないという義両親。そんな義両親に弟が静かに補足説明をする。知らないはずないでしょう。うちの病院でも西川製薬の薬は使っているし、俺も就職のために履歴書を送ったところだよ。弟は薬剤師を目指すだけあって、親戚に病院で使う薬について聞いたことがあったらしく、母の会社の名前も聞き覚えがあったようだ。医師として薬を使うなら、義父は知っているはずだが、なぜ知らないのかと不思議に思う。だが少しして会社名に思い至ったようだが、母がその会社の社長とは信じられないようだ。でも名字は杉原なんでしょ。名前が違うじゃないか。義両親は疑わしそうに聞いてきた。会社の名前は母の旧姓で、
今使っている名字は父のものだ。父の死後、母は父を忘れたくないからと名字は変更せず、そのまま使っていたのだ。そして説明していき、やっと会社の規模が分かってきた頃には、二人はかなり慌てていた。よく知りもせずにすまなかった。この通りだ。許してほしい。まさかそんな大きな会社だなんて思わず、ごめんなさいね。母の会社では、最近新薬を発表し、効果のほども良く、良い治療のためには取引が必須な商品がある。今回のことで取引が失敗するようなことになりたくない義父は必死に謝ってきた。態度を一変させたが、どこかまだこちらを下に見ている義両親に対し、母は冷静に告げる。夫が病気で亡くなってからは、少しでも治る人が増えてほしいと、今まで以上に必死にやってきました。母は静かに語り出す。父が亡くなったのは私が小学生の頃だが、よく覚えていることがある。父の病気をもっと早くに発見できて、薬も父の体質に合っていれば問題なかったのにと、母は私に隠れて嘆いていた。たまたま母のそんな状態を見てしまい、母の悲しみと後悔は深いと知ったのだ。それから母はかなり熱心に仕事に打ち込むようになった。私を母一人で育てるためもあるが、父のような人を増やしたくないという思いもあったのだろう。しかしいくら薬がすごいものでも、処方を間違えては害となってしまいます。そんな薬を信用できない医師にお任せすることはできません。医師としての知識があれど、よく知りもしない人をすぐに馬鹿にするような考えの人には任せられないときっぱり告げた。母がそちらの病院での取引の際に、今回のことをしっかり伝えると言うと、義父はさらに慌て出した。それは困る。そんなことをされたら、俺の経歴に傷がつくじゃないか。やめてくれ。義父は委員長の座を狙っているそうで、ここでケチがついたら困るという身勝手な理由を並べて、母に撤回するように懇願する。しかしそんなことを聞くと、医師としては余計に安心できない。普通そこは自分の行いを反省するところではないだろうか。医師だというのに自分の経歴を真っ先に気にする義父に私は呆れた。母も私と同じように思ったのか、義父を見る目は冷たい。義両親は揃って身勝手な謝罪を始めたが、母の態度は変わらない。そんな母に切れたのか、二人は逆ギレしてきたのだ。それなら結婚なんて認めない。親戚付き合いなんて嫌よ。結婚は認めません。思い通りにならないとすぐ怒るとは、まるで子供の癇癪だ。私は馬鹿にされて怒っていたが、こんな義両親の態度に思わず呆れてしまう。そんな勝手な態度に健吾はすぐさま言い返した。別に二人の許可なんていらないよ。二人とは絶縁する。二度と会うことはないと思って。なんと絶縁することを決めたのだ。息子にこんなことを言われるとは思っていなかったのか、二人は驚く。いずれはうちの病院に移るんだろう。何を言ってるんだ。そうよ、こんなことで絶縁するなんて。義両親は絶縁に反対するが、健吾は淡々と告げる。そもそも薫のことを馬鹿にしたのも許せない。勝手に決めつけやがって。健吾は私の仕事を馬鹿にしたことについても怒っており、私の仕事について二人に詳しく説明した。私は事務職だが、一般的な事務員ではなく特許事務員だ。特許の申請に必要な事務仕事を弁理士と共に行う仕事だ。この仕事は母の会社が作る薬が特許を申請していることから興味を持ち、目指すようになった職業だった。この仕事は特に資格を必要とはしないが、英語がある程度使えることが条件なことが多い。なので私も英語は勉強しており、TOEIC では
800点以上取れるほどの成績だ。私の所属する個人の事務所でも、英語での書類提出が必要なものや翻訳が必要な時もあるので、簡単な仕事ではない。また私は母の会社が製薬会社ということもあって、医療系の分野にも興味があるので、健吾にはよく医学についても教えてもらっていた。その際にドイツ語用語が多く出ていることから、ドイツ語も勉強し、読み書きは問題ないレベルになっている。一時期は副業で英語とドイツ語の翻訳をしていたこともあるほどだ。また個人的な趣味ではあるが、医療系の勉強は今でもよくしている。いずれ継ぐつもりの母の会社は薬を作っているし、健吾は医者ということもあって興味があるからだ。医療に直接関わる仕事はしていないが、ある程度の知識は持っておきたいと思い、日頃から知識を得ようと心がけている。薫の仕事は簡単ではないし、向上心も高くて勉強好きなんだ。バカにするな。そう言って、健吾は私をバカにした義両親に対して怒ってくれたのだった。自分の両親に対してしっかり怒ってくれる健吾に、私はさらに好意を持ったのだった。そうは言っても、所詮は事務仕事だろ。しかし丁寧に説明されても、二人はまだ認めることなく馬鹿にしてくる。医療系の仕事に就くことが一番すごいことだと思っているのだろう。いくら説明したところで理解する気がないのだと思い、こんな人たちを義理の親だと思いたくないと思ってしまう。ただ健吾は諦めずに義両親に説明して注意するが、二人は聞く耳を持たず、最終的に絶縁したければすればいいと開き直っていた。そこまで言うならもういい。健吾がいなくても実がいるから、お前がいなくても問題ない。そうね、実がいるからうちは問題ないわよ。二人は売り言葉に買い言葉という勢いに任せて、長男がいなくても弟が後を継ぐから問題ないと言ったが、すぐに言葉を失うことになった。実が自分も家を出て、両親とはもう関わらないと言ったからだ。どうしてあなたまで。義両親はその発言に驚き、特に義母は悲鳴のように叫ぶ。それに対して実はぶちまけるかのように話し始める。両親は昔から医療関係の仕事以外を馬鹿にしているところがあり、弟も昔はそれを疑うことなく信じていたそうだ。そして父は医師になって欲しそうだったが、薬に興味があったため、中学生の頃に薬剤師になることを決めた。兄が医師を選んだこともあって、医師にならないことを反対されなかったが、この頃から何かと両親は兄と比べるような発言をすることが増えたそうだ。兄貴が高校の寮に入って、家に帰ってこない間ずっと、兄貴ならできるのにとか、医者の方がいいのにとかずっと言っていて、兄貴のせいではないのに、兄貴のことが嫌いになったんだ。家での両親の発言がストレスとなり、自分は悪くないと素行が荒れて、大学へは進学できたが、あまり成績は良くなかったらしい。それでもまだ親と同じ考えで、医療関係以外の仕事を馬鹿にしていたそうだ。そして大学の卒業はできたが、薬剤師になるための国家試験では合格できなかったそうだ。その後1年必死に勉強して合格することができたが、この間に両親に対する考えが変わったという。今までは親と同じことを言っていたけど、おかしいことにやっと気づいた。兄貴にも嫌な態度をとってしまって、ごめん。ストレスもあって、たまに会う兄に対して悪態をついたことを気にしていたようで、兄に向き直って謝罪した。そんな弟の様子に、いきなり態度が変わった弟を気にしていた健吾も、原因がわかり、昔のように仲良くできそうで嬉しそうだ。弟は泣きそうな声でそう謝罪し、もう自分も両親とは一緒にいたくないので、距離を置くことにすると告げたのだった。まさか結婚挨拶で、
息子二人から縁を切ると切り出されるとは思っていなかっただろう。それじゃあ、もう話すことはないから。もう話すことはないと健吾が告げて、私たちは立ち上がった。食事はまだ途中で少し残してしまうことはもったいないが、このまま食べ続けられるような状態ではなかった。そして呆然とした義両親を置いて、私たちは先に部屋を出たのだった。その後母は宣言通りに義両親の所属している病院に薬の使用方法や管理の確認を取り、この食事会でのやり取りを伝えた。担当してくれた方はしっかり対応するとのことで、取引自体は続いている。ただ母が伝えた結果、もともと義両親は横暴な態度を取ることがあって、患者や職場の人から敬遠されていたが、今回のことで余計に嫌われるようになったそうだ。態度を改めなければ、今後の雇用も考えなければならないと通告されているらしい。弟の実はというと、母の会社に就職が決まり、現在は真面目に働いているそうだ。素行が悪い時期があったとは思えないほど真面目で、さらに勉強熱心なこともあり、先輩社員にも可愛がられているらしい。兄弟の仲も修復し、今では定期的に連絡を取り合っているそうだ。私はあれから無事に健吾と結婚し、幸せな結婚生活を送っている。私は母が会社を継いでほしいと昔から言っていたこともあって、経営についての勉強を本格的に始めていた。母が定年を迎える頃には安心できるようにしようと頑張っている。おかげでお互いに忙しくしているが、二人で助け合って生活しており、結婚してからの方が生活に張り合いが出て充実している。お互いに勉強熱心で集中することもあるが、二人で会話をする時間は意識的に作っているので、すれ違いによる仲違いはない。今後も二人で仲良く暮らしていきたいので、お互いを理解するための場は惜しまないことを決めているのだ。そんな生活は順調で、今後どんなことがあっても助け合って暮らせていけそうだと私は思うのだった。